マイクラ統合版、自分の中で追加してほしい機能を編集で再現してみた。皆さん、マインクラフトってフレンドとマルチプレイができますよね。だけど、時々こんなことがありませんか？こういう時、皆さんはどうしますか？人によっては、こうしたり、こうするかもしれません。だけどこの方法だと少し面倒かも。なので今回は、編集の力で新しい機能を作ってみました。解説をつけつつ紹介します。サバイバルで遊んでいると、わあ、なんか変な表示が出てきた。そう、これが新機能です。翻訳すると、プレイヤーがゲームに参加しようとしています。よろしいですか？これを拒否した場合、プレイヤーは5分間参加できなくなります。こんな感じで、それぞれのプレイヤーがワールドに参加できるかを、許可と拒否の2つの選択肢で選ぶことができます。試しに許可をしてみましょう。すると、左上のチャットに、プレイヤーの参加を許可しましたと表示され、プレイヤーが参加することができます。続いて拒否をしてみましょう。拒否をするとプレイヤーは5分間このワールドには入れなくなります。拒否をするとプレイヤーのゲームの参加を拒否しましたと表示されます。それでは参加しようとしているプレイヤーの画面を見てみましょう。参加を拒否されると、わあ、何か表示が出てきた。拡大してみると、ごめんね、あなたはこのゲームのオペレーターによってゲームの参加を拒否されました。今後5分間はこのゲームに参加できなくなります。5分後にもう一度お試しください、と表示され、参加できなくなります。どうでしたか？私はこんな機能が本当に追加されることを願っています。ということで、ご視聴ありがとうございました。